イギリス、今から？カッハ、月花ちゃんもイギリス向かったよね。月花ちゃんに聞けばいいよね。自分の目と感覚で実際に調べないと納得できない。月花、お姉ちゃん勉強とかできても勘とかちょっとした雰囲気の違いとか鈍感そうだし。なんか誰かにバカにされた気がする。ねえ、本当に行くの？一緒に行こうか。月花様、日本語以外全然ダメダメだよね。イギリスって何を話すか知ってるの？バカにしないで吐く。英語でしょ。話せるの？ジェスチャーでなんとかなるって、表現は人類共通なのよ。喋れないじゃん。それにジェスチャーも国によって同じ合図でも意味合い変わることもあるからね。以前それで現地の人を怒らせたじゃん。大丈夫。シェインさんもいるし、彼女の母国はどこか知らないけど英語くらい楽勝でしょ。何せ世界相手にしてんだから。あ、ダメだ。こうなると全然話聞いてくれない。とりあえず月花ちゃんに連絡入れておくから。ただでさえ月花様のデスペナルティはまだ先なのに。吐く。別に私は能力やオーラがなくたって十分戦える。デスペナだからといって私の感覚まで制限された覚えはないわ。でもすっごく遅いですけどね。この至近距離でもかわせます。厳しい顔で言われるとちょっと腹立つわね。別に体術や剣術までオーラに任せてたわけじゃないし、1年前までまともなオーラ戦闘だってしてこなかったわけだし、1年前に戻ったようなもんよ。苦労してましたもんね。私のせいで。面倒くさい。別にあの時はあの時で今も経験が生きてるからいいの。うん、お強くなって。主にメンタルが。あんたと私に対しては遠慮なしね。さっさと他のこともそれくらいどく吐きなさいよ。吐くは吐くでやれることに集中しなさいよ。ことかちゃんはどうなの？うまくいきそうなの？正直言うとまだまだ、そんなすぐにオーラを扱えるわけではないからね。最低でも1万、1万以下は実戦で使えるけど常時向きではないからね。まずは精神統一。精神を落ち着かせることで、自分の体に流れるオーラを、感じる必要がある。体中に流れる血液のように、そしてオーラも多すぎず、少なすぎず、一定で、この基礎がなく、オーラを使おうとすれば体が壊れる。二人ともオーラ使用経験はあれど、オーラ量を増やすための訓練もコントロールする訓練もしていない。まずは自分の中にあるオーラを感じること、これも一朝一夕でできるものじゃないよ。やっぱり一筋縄ではいかない。おまけに体力も普通の人に比べて少ない。覚悟して取り組まないと。あ、ずっと無心でいたらムラムラしてきた。二人とも、全然集中できてない。こっちの連中はオーラすらまともに使えんのやな。うちより弱いやん。はぁ、世の中には苦労してオーラを扱う人がいるというのに。当たり前のようにオーラ使ってて申し訳ないっすね。うちらからしたら、どうやって呼吸してる？レベルっすからね。吸って吐いてるだけとしか言えないっす。ミミさん、エテルさんがいなくなって心配っすか。私は辛い。ミミの頭の乗り心地悪いもん。特にお面邪魔。ならありや、エテルおらんなったら当たり前みたいにうちの頭使いおって。あのバカ主はうちやなくエテルを必要としたんや。理由は簡単。うちが弱いからや。うちを鍛える約束したのにシカトしてる。絶対後悔させたる。まあ、私も売れ残ってるんですけどね。うちは用が済んだなら、早く返してほしいっす。どうやって帰るんすか。そう、次はエテルちゃんか。気づいたのはミミちゃんだったのね。うん、隣でずっとエテルちゃんと一緒にゆっくりしてたらしいから、それでいなくなってから呼ばれないことへのストレスかな。今日はずっと訓練場にいたね。そういえばソフィアちゃんとカナの方の進捗は、昨日夜遅くに帰ってきて昼まで寝てたけど、起きて準備したらまたそのまま出かけたよ。大体わかったらしいけど、その根拠の裏付けをしたいって言ってた。ってことは早ければ明日か。私は今から出るからわかり次第連絡ちょうだい。ああ、夜更かしは体に悪いんだよ。カナも手伝ってよ。私だって手伝いたいけど、ソフィアの考えてることわかんないし、待ってる方がある意味手伝ってることになるの。でもおかげで大体の裏付けは済んだかな。最後に会場跡地でいられるだけの情報を得たら終わりかな。明日の昼には結果を話せそうだよ。しっかり睡眠時間挟んでる。それじゃあ行ってくるわ。絶対に月花ちゃんを頼ってね。仲間がいるからって迷惑かけすぎたらダメだよ。はいはい、着いたら一応月花お姉ちゃんに連絡するわよ。確か月花お姉ちゃんは放火おばさんの家に向かっているんだっけ。一日経ってるけど進捗はどうなのかしらね。簡単じゃないよ。だってまずは放火さんを知ってる人を見つけて、その中で放火さんの家を知ってる人だからね。かなりの友人関係がない人じゃないと。ああ、確かに、第三部隊の拠点に行けばどうにかなると思ってるんだけどね。親戚だし。いくら親戚でも相手側も個人情報を話さないでしょ。仕事柄絶対にバレたらまずそうだし。簡単に考えないでね、月花様。お、オッケー。本当に大丈夫かな。なら私も一緒に連れて行ってよ。え、誰？ムーナだよ。私たちが捉えてた悪心境の。ちょっと、なんで普通にうろうろしてんのよ。別に逃げないし、私だってあの虚構迷宮に最後までいた当事者よ。あなたの調査仲間で私の話を聞きたい人だっていると思わない？え？
え、だってあなた悪心狂じゃん。バレたら私までなんか変な目で見られるじゃん。それに時と場合によっては私の能力は役に立つ。本来私はスパイとして捉えてたんでしょう。なら今有効活用しないでどこで私を使うのって話よ。まあ、それでも絶対に悪心狂の卑怯だってことは黙っててよ。相手にもムーナのことは一般人って伝えてあるから。約束するわ。こんなことで罪滅ぼしをしたつもりはない。騙して不幸にしてきたさと、私の横暴で命を落としたさと、直接手にかけてなくても私は多くの人を理不尽に不幸へ叩き落とした。あの異変で再認識した、悪心狂の邪悪さを、そして改めた、私は幸せになっていい人間じゃない。せめて自分が死ぬ時は苦しんで死なないとダメだって。準備はできてるの。もう私も時間がないから行くわよ。その顔見てたら悪さをしてやろうって気はないのは分かったわよ。あなたが満足できるならいいんじゃない。準備はできている。というより、そもそも私は何も持ってない。あるのは財布と携帯くらいね。え、ってことはずっと同じ服？汚いなぁ。お店行ってあげるから最低限は揃えなよ。お金ないなら私の方から出すから。ちゃんと選択してるわよ。でも感謝するわ。行くでしょ。外国人は時間ルーズだって聞いてたけど、まさか待ち合わせ時間に2人とも平気で遅れてるんだけど、なんであなたは無茶をするの？イギリスには仲間がすでにいるのに。ハクと同じ質問しないでよ。自分の目で確かめたいからよ。自分が納得できないなら何百人調査に行ったとしても無意味よ。組織には向いていない思考ね。頼るって言葉知らないの？うっさい。頼って後悔するくらいなら無意味だったって肩透かしを受ける方がマシって判断しただけよ。特に今回に関してはね。やらない後悔よりやって後悔ってやつね。私も今同じようなものね。あのチャラい格好やめたら本当キャラ変わるわね。対応に困るんだけど。あなた、別に下品な意味じゃないから、勘違いだから、恥ずかしい。レッドチェーン先輩、静かにしてください。普通に恥ずかしい。来たわね、騒がしいわね、本当。待たせたね、今回の費用全部経費で処理できるように白鵬から了承得たからガンガンお金使おう。あれはもはやおもちゃコーナーの前でダダをこねる子供。福読み隊長本当苦労してるんだね。あいつは一人1億までだ。高級食材もおやつに入るぜ。じゃんじゃん食べな。旅行じゃないのよ。一応。それで、そちらの方は？タマハ、ルーです。私も雪花さんに同行をお願いして一緒にイギリスに向かうことになりました。旅行迷宮内にいた一般人です。聞きたい情報があれば私の知っている範囲で全部答えますよ。あっす、早速重要参考人呼んでんじゃん。防衛軍ができないことを平然とやってのけるとは。恐ろしい赤と勢力。当然だけど彼女は戦っていたわけじゃないから、でも見えていた背景はまた違うと思うから参考にしてよ。これが私に協力してくれたお礼ということで。お前、面白い女。なんでいきなりそのセリフ。一般人。あれが、オーラを隠しきれてない。あれは悪魔属性オーラ。しかも結構濃い。お兄が起こした事件の最前線で生き残ったんだ。間違いなくクセ者。変な勘ぐりはやめなよ。普通じゃないくらい私だってわかる。でもせっかちゃんが連れてきた。信用はしないけど、利用価値はある。わざわざ自分からチャンスを逃す必要はないでしょ。そうだよね。十中八九悪心狂。しかも卑怯クラスだね。せっかちゃんは知ってか知らずか。知ってるなら事情くらいは聞かせてほしいものだね。よっしゃ、世間話とラブコメは移動中って相場が決まってんだい。さっさと行くぞ。時間はたっぷりあるからね。何せ半日だもん。半日もあれば夏休みの宿題も自由研究と読書感想文以外全部終わるぜ。本当この人のテンションにはついていけないな。おめえも苦戦するわけだ。チェーンさんは気楽なものよね。実際ご厚意で助けてもらってるから文句言えないんだけども。二人とも私を疑ってたわね。別にいいけどさ。よし、いざイギリスへ。本当面倒な案件をしつけてくれたね。おかげさまで今からイギリスなんだけど。はぁ、そんなもんお前らで決めたことだろ。俺のせいにすんじゃねえよ。それでイギリス遠征の資金はもちろん防衛軍持ちなんだよね。そんなわけないだろ。お前らが決めたことであって防衛軍関係ねえだろ。自分の金使っていけよ。あ、そんなこと言っちゃうんだ。もともとこの案件って誰の指示だっけ？私普段から録音する癖あるから聞いてみる。そもそも、これが個人的なお願いであるなら白鵬が負担するのが筋だよね。まさか、あれだけ筋を通せとか昔白鵬が筋通さないと。というかそうじゃなくても自分の子供が遊びに行くのに親がお金出してくれないとかどうなの。無駄に金持て余してどうせ自分の経営ホテルの屋上でワイン飲んでんでしょ。数百万くらい出してよ。うるさいうるさい、わかった。東京異変に関する調査として防衛軍から出してやる。いくらでも使え。現金いただきました。それじゃ。あいつ、必要な言葉だけ聞いたら切りやがった。覚えてろよ、あいつの今月の給料から全引きしといてやるからな。
聴ありがとうございました。動画は楽しんでくれましたか？くれましたか？気に入ってくれた人はチャンネル登録してね。してくれたら嬉しいな。私はもうしてるわ。次も気になりますしね。過去の動画は再生リストで確認できますよ。しっかりまとまってるから見たい動画がすぐに見つかります。それはぜひ見ないとね。見てねー。次の動画までお別れですね。また次の動画で会いましょう。約束ですよ。それじゃあ次回もお楽しみにー。